いった。あ、ごめん。ごめん。天樹くんだ。うわぁ、声でかっ。ごめん、だから。すげえ助かる。一人でよく頑張ったね。もっと早く気づけばよかった。今日は田中氏たちと一緒に遊びに行くって言ってたじゃん。え、よかった。平気平気。俺、好きな子にお願いされて迷惑なこと一つもないと思ってるから。え、なんで照れずに見える。思いはきちんと言葉にしないとね。誰かさ、早とちりの名人だし。そういえば、おでこ大丈夫？感知しました。やった。おめ、戻って。よいしょ。